オットセイ。どうも皆さんこんにちは、お疲れ様です。オットセイです。今回はタスマニアビーフ桃の塊 20% 引き。さあ行くぞ。はい、今回の動画いかがだったでしょうか。今回ですね、ちょっと焼きが足らなくて、赤い状態だったので焼き直したんですけどもね、この前ニトリで1500円ぐらいなのかな、ダッチオーブンも売っていたので、ちょっとそれでも試してみたいなと思いました。それではご視聴ありがとうございました。また次回の動画で会いましょう。さようなら。